おはようございます。コスケです。今日はこれからね、 Nボックスに乗って熱田まで美味しいものを食べに行きたいと思います。まあ、今日ね1月5日なのでお店やってるかわかんないんですが、やってればね美味しい海鮮丼があるのでそれを食べに行こうと思います。それでは行きましょう。こんにちは、コスケです。今回は年が明けて我が家の Nボックスがね、なんと納車から1年経ったということもあって、 Nボックスで美味しいものをね食べにドライブしてきました。タイトルにもあるように吹雪の中のドライブとなったわけですが、吹雪どころかね、天気も快晴で道に雪もないじゃないかと、まあ、そんな風にね思うのも当然だと思います。今回のドライブは北海道の札幌を中心とした地域になります。この四角い枠の中、この部分を拡大すると今回走るルートだとか通る地域が分かりやすくなります。北海道にね観光で上陸する場合、多くはね車で来る人は苫小牧港か、まあ、中には小樽市のね小樽港っていう人もいるかもしれませんね。で、あとは飛行機で新千歳空港に来て、そこからレンタカーというパターンがねほとんどだと思います。今走っているのは新千歳空港のある千歳市から少しだけね北上した隣の町の恵庭市というところです。さっきね千歳市を走っていた時は一切雪なかったんですが、恵庭市に入ると道路の端っこにたまにね雪が少しだけあるかなというような状況になっていますよね。まあとはいえね、ほぼ積雪はゼロですよね。天気も良くてね、快晴でドライブ日和ですね。で、ここからさらに北広島市に入るとこんな感じになります。相変わらず天気は快晴ですが、道端にね雪が多くなってきましたね。だいたい恵庭市から北広島市までは車でね下道を走って15分ぐらい、まあそんなに離れてないですね。まあ、だけどね雪の状況はやっぱり変わってきます。そしてね進行方向、ずっと奥の方にはね雲が見えますよね。北広島市の隣は札幌市ですから、札幌市内はね、やっぱりちょっと車も多いので、ここだけね、高速に乗って移動します。高速に乗って10分走ったくらいでしょうかね。路肩にある雪も少し多くなってきましたし、天候がね、さっきまで快晴だったのが、どんより曇った感じになってきました。札幌市内を走行中ですが、ここから石狩に行くには高速からね、降りなきゃいけません。紫の矢印のあたりで高速から降りて、そこからは下道を走って石狩市に向かいたいと思います。今ね札幌市内でも割と北の方を走っているんですが、この辺り、あ、滑りそうだな。この辺りまで来るとやっぱり雪の量がすごく多くなりますよね。ここはね札幌市でも比較的雪の多い北区ですね。北区石狩に近いところにあります。ここから石狩市に入っていくわけですが、やっぱりね雪かなり多いですよね。さっきの恵庭とか千歳に比べると圧倒的に雪の量多くなってると思います。そしていよいよ札幌市から石狩市内に入るとこんな感じになります。もう雪もねパラパラ降ってきてアスファルトが見えない状況ですよね。新千歳空港から高速に乗ると1時間ぐらいなんですが、それでねここまで天候は変わります。これはね今年だけの問題ではなくて毎年この傾向にありますね。苫小牧の方に行けば行くほど雪は少なくなって、石狩とか小樽に向かえば向かうほどこんな感じでね雪はすごくね多くなっていきます。なんで北海道の玄関口の空港がね札幌市内じゃなくて千歳市にあるのかというと、やっぱりね雪の量が大きく関係していると思うんですよね。明らかに千歳とか苫小牧のあたりは雪の量も少ないですし、冬の天候がねすごく安定してます。航空自衛隊の基地なんかもね千歳にありますから、まあ、そのあたりねやっぱり天候が大きく影響しているんでしょうね。ここはまだね札幌市内から石狩市に入ったばかりの場所ですが、ここからねさらに北上して石狩市熱田に向かっていきたいと思います。いやー、ドライブする場所間違えましたかね。目的地日本海側にしなければよかったですね。すごい視界悪いんでちょっと疲れますね。前の車が巻き上げる雪でねかなり視界が遮られてほとんど前が見えないです。でもちろんね道路の端なんかも見えないので、左上にあるねあの矢印の標識が道路の端っこなんで、それを見ながらね走るという感じになってしまいます。青缶なんかも見えませんね。雪もねかなり激しく降り始めました。いやー、家出た時はね今日天気いいから
いいドライブ日和だなと思ってたんですが、これはきつい。なんか氷みたいなのがバチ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 フロントガラスに当たってます。視界もね、次の信号が全然見えない状況ですね。いやー参った。まあとはいえね、こういう道の、うわー、これはまずい。こういう道の運転はね、まあ、慣れてはいますが疲れますよね。いやー、暑さまでいけるかな。これ続くんならちょっとしんどいですね。まあとりあえずもうちょっと行ってみましょうか。前の車のライトがね、少しだけ見えるので、それを頼りに走りたいと思います。で、こっからね、橋の上走るんですよ。で、横から風吹いてくるんで、地吹雪が起こりやすそうな場所ですよね。まあ周り何も見えないですが、一応ね、ここ石狩川にかかっている大きな橋でね、1キロか2キロぐらいあるすごい長い橋なんですよね。で、風が強いと、もうこういうところは地吹雪がすごくなって何にも見えなくなるんで、大変、本当大変ですね。そろそろね、目的地の熱田の道の駅に到着いたします。まあ、雪は降ってますが、そんなにね、吹雪いて視界が悪いというわけではないので、まあ走りやすい方かなという感じはします。いや、本当日本海側と太平洋側は、同じ北海道でもね、同じ北海道の冬でも別世界ですよね。この辺にあったはずなんですが、見えない。あったこれだ。入り口が、いやー着いた。冬のドライブはね、疲れます。まあ、ただね、冬は人が少ないので、夏になるとこの道の駅すごい人でね、ごった返すんですが、冬はとにかく人が少ないっていうのは魅力ですよね。ここ駐車場なのかな。白線が何もないからどこが駐車場かわかんないですが、とりあえずね、オープンの時間までまだもう少しあるので待ちたいと思います。というわけでね、ようやく目的地の熱田の道の駅に到着しました。いや、疲れましたね。雪道、冬道っていうだけでも滑るのでね、いつもの2倍3倍疲れるんですが、それプラスね、視界が悪くなると、まあ、さらに2倍3倍疲れちゃうので、もう疲労感はね、マックスですね。僕は冬のドライブは苫小牧とかね、太平洋側と、あとは道東の方ね、よく行くんですが、まあ、理由はね、天候なんですよ。単純にあっちは雪が少なくて、冬晴れる日が多いので、冬はね、その辺を中心に僕はドライブしています。日本海側を冬にドライブするというのはかなり稀ですね。せっかく来たので、雪の積もった丘に登ってね、景色も楽しみたいと思います。いや、熱田の道の駅から見るこの冬の景色もね、なかなかいいものではないかと思います。日本海側はそんなに寒くもないですしね。そうこうしているうちに開店時間になったので、お目当てのニシンの刺身丼食べたいと思います。ここね、一応自動ドアなんですが、自動じゃない自動ドアですね、冬の間は。よいしょ。自動じゃない自動ドアをね、手で開けて中に入ってすぐのところに、今回お目当てのニシンの刺身丼が食べられるお店があります。一応ね、蕎麦屋さんみたいなんですが、ここで美味しいね、刺身丼食べれるんですよね。蕎麦もね、いろいろあって美味しそうですし、おにぎりとかね、他にも食べてみたいものたくさんあるんですが、まあ、今回のお目当てはなんといってもこのニシンの刺身丼です。旬の脂が乗っているオスのニシンをね、マイナス30度ですぐに冷凍して、鮮度が落ちないように保存して1年間ね、新鮮な旬の刺身が食べられると、まあ、そういうものになっています。これが美味しいんですよね。夏はね、結構お客さんもいるんですが、冬はガラガラですね。食券を買って出来上がりを待ちたいと思います。
これが熱田の道の駅で食べることができるニシンの刺身丼です。今回ね、いつもと違うカメラで撮影してたんですが、ちょっとねうまく撮れなかったということもあって、2ヶ月ぐらい前に来た時に撮影したニシンの刺身丼の映像にちょっと切り替えてね、見ていきたいと思います。この刺身丼、味噌汁がついて価格は1000円となっています。ただ見てわかるぐらいね、新鮮そうな刺身で、すごく美味しそうだと思います。実際ね、とても美味しいんですよね。ちょっと醤油をつけていただこうと思います。いやー、これね美味しいですね。食べた瞬間にわかるんですが、臭みが全くないです。だいたい冷凍のねニシンの刺身って若干生臭かったりするじゃないですか。まあ100円の回転寿司とかで食べてもそうなんですが、ちょっとね生臭いんですけど、これはね全く臭みがないですね。まあ大体ニシンといえばね、臭みがあるので生姜と一緒に食べることが多いと思うんですが、全然生姜必要ないです。冷凍のニシンとは思えないようなしっかりした歯ごたえと、そしてね旬の時期によくあるね脂の乗ったとても美味しいニシンとなっています。これが年中食べられるってすごいですよね。なんかね、特殊な方法で冷凍してるみたいで、すごくね脂が乗ってて、今朝取れたと言われてもわからないぐらいすごく美味しい。プリップリだし、脂乗ってるし、これ美味しいね。僕はねニシンの刺身大好きなので、旬の時期になると、まあ、どっかでは食べるんですが、ニシンがねたくさん取れる旬の時期に食べる市場なんかの海鮮丼と同じレベルでね、年中美味しいのがここのニシンの刺身丼の特徴です。これはね本当におすすめなので、ぜひ食べてほしいです。いやー、ニシンの刺身丼美味しかったですね。あの旬の美味しい時期の取れたてのニシンがそのまま出てくるっていう感じでね、すごい美味しいですね。いやー、食べた食べた。じゃあ次はねデザート食べに行きましょうか。天候もかなり回復してきましたね。今向かっているのはね、札幌の星沖にあるベンベアっていうねケーキ屋さん。まあそこのケーキすごく美味しいんですが、実はねアイスも美味しいです。冬アイスあるのかな、まあ、ちょっと冬アイスあるのかどうかわかんないですが、行ってねあればアイスでも食べようかなと。寒いですけどね、外氷点下ですけど、まあ道民はねアイス好きなんでアイスでも食べようかなと思ってます。なかったらケーキ食べようかな。そろそろね目的のベンベアケーキ屋さんね、ベンベアに到着します。あれ今日1月5日だけどやってるのかな。すごくね混雑するケーキ屋さんなので、駐車場に停めれないかもしれないという問題がね土日はあるんですが、あ、空いてるね。あんまりやっぱりお正月ということもあって、あんまり混んでないような感じがします。まあ、通常だともう駐車場いつもいっぱいでね、警備員さんがいたりするぐらいなんですが、今日はそうでもないね。ここがね便部屋です。入り口がねわからなくなることがある。よいしょ、じゃあ買ってきます。よいしょよいしょ。いやー寒いのにね、外は氷点下ですがソフトクリームを買ってしまいました。いや、このベンベアのソフトクリーム美味しいんですよね。しかもチョコが美味しい。いただきます。うん、うまい。なんだろう、ここのソフトクリームはね自然なソフトクリームじゃなくて洋菓子屋さんのソフトクリームっていう感じで、もう滑らかなね香りのいいソフトクリームですね。美味しい。というわけでベンベア、札幌市星沖にあるベンベアというね洋菓子屋さんのソフトクリームをいただきました。ケーキもアイスも美味しいので、ドライブの途中にでもねぜひ立ち寄ってみてください。今日一日ね Nボックスでたっぷりドライブしてきました。まあ、美味しいものも食べてね、なかなか楽しい時間だったかなと。行きはねちょっと吹雪いて大変でしたが、帰りはね幸い天候も回復して走りやすい道になっています。まあ、もう1年ね Nボックス乗ってきて、
まあ、やっぱりねいい車だなというふうに思います。今日のドライブはこれにて終了となります。もちろんね札幌方面まで来たら僕はただじゃ帰りませんあのワークマン右手にあるんで札幌市内のワークマン何店舗か立ち寄って帰ろうと思います。最近ワークマンね土日になったらどこもすごい混んでますからね。なんか駐車場入れないような気がしますが立ち寄って帰りたいと思います。それではまた。これからも北海道のことや車のこと、北海道の美味しい食べ物や綺麗な景色なんかを動画にしていきますので、楽しんでくれた方はチャンネル登録よろしくお願いします。